はい、始まりました。ほいチャンネルです。今日もたーくんが担当者711号車からお送りします。ちょっと風邪をこじらしてまして、聞き取りづらい部分もあるかと思うんですが、よろしくお願いします。最近711にあんまり乗れないということで過去動画でぼやいてましたけれども、記録を見るとね、10月2日、10月7日、そして今日10月31日と10月中3回しか乗ってないことが分かりまして、もう担当者なのか何なのか分からないぐらい少ないんですけども、久々に乗れてすごく嬉しいです。で、今日は視聴者さんからのリクエストですかね、高速バスに乗るときに快適な座席を教えてくださいということです。あくまでもたーくんが思うおすすめの座席ということで、あんまり噛みついたりしないでくださいね。何を主にね求めるかですけども、座席に対してそれが全面展望なのか快適性なのかいろいろありますけども、全面展望をね求めるんであれば、もちろんこちら A の1番もしくは C の1番が人気ありますね。うちの会社では真ん中の座席 B の1番と言いますけども、こちらは予備席扱いなので、基本予約入れないので A1、C1 が人気座席ということになります。一番前の座席ちょっとね足元のクリアランスが狭いのでちょっと窮屈さがありますね。全面展望と引き換えに窮屈ということになります。これがね173センチのたーくんがシートリクライニングせずに座った感じの見晴らしというか、全面展望ですね。ちょっとねうちの会社のバス、この冷蔵庫と客席仕切り戸とここがね他のバスに比べて直壁になってるので、座ってみた時のね視界がちょっと狭いのかなと思います。ほいちゃんの買ったバスの事業者さんとかはね、ここが低めに作ってあるので見晴らし良くなってるかなと思います。あとはうちの会社の場合だとここにねこういうアクリル板の仕切り入ってるので、どうせ選ぶんであれば C の1番よりも、仕切りのない A の1番かなという感じですね。全面展望を望むのであれば A1、C1 というのがおすすめになります。もう全面展望とかねどうでもいいんです。私は目いっぱいシートを倒して快適に移動したいんです、ゆったり寝たいんですという方におすすめなのが、やっぱり一番後ろになってくるのかなと思います。後ろに人がいない座席ということになりますね。ガラガラに空いてる時期ならね、どこのシートでもねそういう状況はありえますけども、満席の時であろうが何であろうが物理的にね一番後ろは目いっぱい倒せますので、おすすめ座席ですね。うちの会社ではドア側から A、B、C という風になってますので、 A の10番 B の10番 C の10番というのが一番後ろの座席ですが、その中でもね J バスは BC 列の通路と、AB 列の通路幅違います。世の中3列シート車って多分どれもこれもそうだと思うんですが、通路幅ね実は違います。 J バス標準仕様だと思うんですが、これはね B 列 C 列の隙間の方が広くなってます。なのでどうせ座るんであれば C の10番が隣の方少しでもね意識しないで済むかなと思います。やっぱりね一番後ろ指定というお客さんも結構いらっしゃいますので人気座席ではあります。ただねエンジンの騒音、上ですからねエンジンの騒音一番拾う座席なので、大型バスのディーゼルエンジン音に燃えますという人以外はちょっとねうるさいかな、快適性に欠けるかなという気はしますね。
J バス実は空調設定が非常にシビアで難しいんですけども、一番後ろ蒸し風呂になりやすいので、そういった短所も持ってますね。すごく上手にね調節できた時はやっぱりねこれほど快適な座席はないと思います。特に夜行便であればねもう最高のポジションだと思います。で音とかね空調の問題とか総合的に考えると、もう一つね後ろに人が来ない席というのがあります。これ化粧室ですけれども、化粧室のすぐ前 C の3番という座席ですね。こちらも物理的に人来れませんので目いっぱい倒せるかなと思います。で前の方に位置してるので車酔いしやすい人でも大丈夫な席ではないだろうかと思います。足元のクリアランスもね一番前に比べれば広くなってるので、快適なんじゃないかなと思います。うちの会社の人でもねご家族なり身内なり友達なりバスに乗せようと思うと、まず最初に空いてないかどうか調べるのがこの C の3番というところになります。昔あった西高ボディの高速バス109、141、711という富士ボディのバスもいましたけども、そういったバスたちはねこの後ろにもう一つシートありました。でその後ろがトイレということになってたので C の3番予約して目いっぱい倒せるぞと思って喜んでたら、実はその UD の車が来てもう一人後ろに座ってたというね、笑っていいのかどうなのかねお客さんに苦笑いされたこともありましたけども、いや目いっぱい倒せると思って C さん取ったのにもう一つ椅子あるんですけどみたいなね、ちょっと嫌な思いしたこともあります。今はね、うちの会社 J バスしかないので、C の3番押さえていただければ間違いなくここなので、ご安心ください。はい、それでね番外編としまして、今まではどちらかというと昼便で快適な座席ということで案内してきたんですが、夜行便でのみ快適な座席というのが個人的にはあります。目いっぱいシート倒せるっていうのもねもちろんいいメリットなんですが、周りの人が気にならない、気にせずに眠れるっていうのもね大事だと思うんですよね。そうするとこの真ん中列の B の4番、そしてその後ろ B の5番、ここがね夜行便では個人的にはおすすめかなと思います。というのはなんでか、化粧室がねトイレが真横にあるんですよね。階段がすぐ横にあると迷わずにトイレに行けるっていうことですね。結構皆さん寝静まってる中ねごそごそとねトイレに行くっていうのは勇気がいると思うんですけど、それはねこの B4、B5 はスッと立ち上がってスッと行けるのでね、その心配がないというのでおすすめです。あとプライバシーカーテン、最近夜行バスではもうね標準装備ぐらいになってますけど、これ引いちゃうとねもうほとんど個室感がねすごいんですよ意外と。で窓側の席ねプライバシーカーテン引いてあるとすごくね圧迫感がすごいんですけど、もうこんなもん肩にずっとカーテン触れてる状態になるんですけども、真ん中の座席っていうのはそれがなくすごく広々してるんですよね。なんでそう思ったかっていうと、以前に自分ね親会社の夜行バスにお客さんで乗ったことがあるんですけど、急に予約したのでね真ん中 B5 しか空いてなくて、真ん中が嫌だなと思って座ったんですけども、このプライバシーカーテン引いていざ夜行運転に入った時になんてこれいい座席なんだろうってね感動した覚えがあります。やっぱりね周りの人気にならないっていいですよね。カーテンがね肩に当たらない、ずっとなんかねサワサワされるとやっぱ気になりますからね。一つ短所を挙げるとするならば、他の人がトイレに行くときは自分の真横必ず通っていくので、それが気になる人は気になるかなというところですね。B4、B5 も意外とおすすめということでね。プライバシーカーテン、某ピンクのバスとかね頭だけ隠してくれるシェードみたいのありますけど、あれ
はどうなんかなとかね、いろいろちょっと思いますけども、最近はこういうプライバシーにもね配慮して走らないといけないというところでね、バスもね大変な時代に突入しております。いろいろね好き好きあると思いますけども、皆さん好みの座席探してみてはいかがでしょうか。たーくんのおすすめは A1、C1、C3、B4、B5、A10、B10、C10 ということになります。711の座席からたーくんがお送りしました。あとね、メーカーさんとかにもねよって仕様が変わってきてるので、事業者さんとかね、あくまでも弊社の標準仕様セレガでの話ということで留めておいてください。ありがとうございました。たーくんでした。